職人風情に連れ添うて一生虚しく朽ち果つるを悔やみながらに世を去った。その腹を分けた姉妹、同じ種とは言いながら姉は母の血を受けて公家かたぎ、妹は父の血を引いて職人かたぎ、この心が違えば親の愛も違うて、母は姉びいき、父は妹びいき。あのような面が将軍家の御手に渡りて、これぞ伊豆の住人夜叉王が咲くと宝物帳にも記されて、百千年の後まで笑いを残さは一生の治れ、松代の地獄。所詮夜叉王の名は捨たった、職人も今日限り再び土は持つまいぞ。これ、トト様、姉様が死にまするぞ。姉は死ぬるか、姉も定めて本能であろう、父もまた本能じゃ。幾度打ち直してもこの表に思想のありありと見えたれば、我つかな気にあらず、見る気にあらず。源氏の将軍より栄光が各愛なるべきご運とは、今という今初めて悟った。神ならでは白示されぬ人の運命、まず我が策に現れしよう。自然の官能、自然の妙、義兵衛死にいるとはこのことよ。伊豆の夜叉王我ながら、あっぱれ天下一じゃのう。私もあっぱれおつぼね様じゃ。死んでも思い残すところはない。ちっとも早う上様のおそばへ、江戸の御供。